皆様いかがお過ごしでございましょうか。南風チャンネルでございます。今回はですね、なぜこれにシリーズです。今回ですね、デイトナのね、電動アシスト自転車 DE01 に関してお伝えをいたします。で、以前もね、何回かね、お伝えしとるはずなんですけども、変更点に関してね、ちょっとお伝えし損ねていたのが、モーターですね、モーターがやっぱちょっと変わってるのというのと、スタンドですね、スタンドがなんかよりごっつい感じに、なりました。で、なんですかね、やっぱり全体的にその、日常仕様とかね、そういうので使われる車両ですから、そういったところで負担のかかりやすいというところをちゃんと強化してくれたなという印象ですし、やっぱそのモーターがね、今回変わったのが一番なんか印象が良くて、従来モデルでね、使われていたモーターが非常にまあ、あれはあれで性能が良いんですけど、静かなんですよね。なので、通電しているのかいないのかいまいちピンとコンと、なんかこう踏んだ時の感覚がきちんと体に染み込んでないと、それがようわからんというぐらいな静かさだったんですけども、これに変わってからですね、踏み込んだ時にやっぱトルクがかかった時に微妙にこう動作音というかね、ふーんっていうような音がしますので、ああちゃんと通電してるなというのが妙にわかるというふうな、ことを今感じたところです。これ整備台に乗せたところでもね、ふーんと音がするようになりましたので、そのね、通電してるかどうかっていうのをきちんと確認しやすくなったっていう点では、なんか大きな進歩だなというふうに思いました。で、これを選んでくれたね、お客さんはやっぱ女性のライダーの方で、ちょっとね、通勤で使いたいということでございました。で、ご自宅がね、結構坂の上にあるというのと、勤め先がやっぱそれなりに距離はあるらしいんですよね。なので、自転車で行って、ちゃんと帰ってこれるかっていうところがいまいちわからんと。もしですね、なんかあった時に、ちゃんとですね、タクシーに乗ってこう避難するとか、そういう選択肢を持ち得る、車両が欲しいんだということでございまして。で、まあいろいろね、電動アシスト調べた中で、これがやっぱり一番洗練されていると。そのデザイン的にね。というところで、こちらのご注文をいただいた次第でございました。ね、私もね、自転車が好きな人間ですから、長らくそのね、自動車の代替手段としてね、自転車を認めてほしいというような頭でずっといろいろやってきてるんですけども、結局その、私なんかはね、自転車にある程度乗れるようになっちゃった人間ですから、そういう人間が言っても、やっぱその説得力がないなというのを、ここ5年ぐらい痛感をしております。で、そういうようなね、自転車に乗ってこうこうっていうのが、まだやったことがないとか、できないとか、いうような人にですね、自転車に乗ってもらおうという気になってもらわない限り、世の中は変わっていかんのね、ということもなんかすごく分かったような気がします。で、そういう意味ではね、こういった自転車っていうのは、その自転車人口を増やすという観点でも、多分これ以上のものはないというふうに言えると思いますのでね、うちもこういう自転車の販売にはね、可能な限り積極的に取り組んでいきたいなというふうに思いました。この度は本当にありがとうございました。安全運転でお楽しみください。